どうも皆さんこんにちは。今日はインスタグラム投稿で使える小技を紹介していきます。インスタグラムでこういう投稿方法を見たことないですか？横長の写真をページをまたいで投稿していて、写真をスワイプすると2枚の写真が1枚の写真のようにつながって見えるというものです。ご覧いただいている通り変な切れ目とかつなぎ目とかがなくって1枚の写真のように見えますよね。この画像の2分割、もちろんパソコンのフォトショップを使って簡単にできるんですけれども、今日はスマホの無料アプリを使ってのやり方を紹介します。まずやり方の概要です。最初に縦横比1対2の土台に横長写真を配置した画像を作成します。そしてその画像を2枚に分割して保存します。その2枚の画像をインスタグラムにアップロードするというステップです。使うアプリは2つです。まず Adobe の Photoshop Mix、それから同じく Adobe の Photoshop Express です。両方とも無料アプリなので使ったことない方はぜひダウンロードして使ってください。それからスマホは iPhone でやっていきますが、違うスマホをご利用の方もおそらく同じ手順でできると思うので試してみてください。早速作業に入ります。まずアップロードしたい横長写真を用意します。私はこれを使います。最初に使うアプリは Photoshop Mix です。アプリを開きます。画面の右上、プラスボタンをタップします。次にカスタムカンバスをタップします。今回は幅2、高さ1という比率のカンバスを作ります。比率が2対1であればいいので好きな数字を入れたらいいんですけど、ここではとりあえず幅1000、高さ500と記入します。タイトルに好きな名前をつけます。私は後で見てわかりやすいようにタイトルも幅1000、高さ500としておきます。カンバスサイズを保存にチェックが入っているのを確認して作成ボタンを押します。今作ったカンバスが表示されます。ここにベースとなる色を入れます。プラスボタンをタップします。レイヤーを追加の中からカラーをタップします。このページが開いた時点でカラーは白が自動的に選択されているので、このまま完了をタップします。カラーレイヤーが加わりました。次に写真を配置します。プラスボタンをタップします。レイヤーを追加の中から画像をタップします。iPhone からをタップします。使いたい写真が入っているフォルダから写真を選びます。カンバスサイズを変更という項目が出てくるので、サイズ変更をタップします。このカラーレイヤーをタップします。ここに現れたブルーの点々で囲まれているのがさっき作った白いカラーレイヤーです。これを写真サイズに合わせて大きく変更します。ブルーの点1点を選んでドラッグすると拡大できます。ある程度大きくなったらこれを移動してカンバスの角に持っていきます。角にピタッとはまると吸着している感じがあるので、角がピタッとあったことは感覚的にわかります。そしたら反対側のブルーの点をカンバスの対角にドラッグしてまたカンバスの角に合わせます。この状態で書き出します。このボタンをタップします。カメラロールをタップします。保存されます。元の写真のサイズが大きい場合は保存完了までに10秒とか20秒かかることもあるので、フリーズしちゃったとか焦らずにちょっと待ってみてください。保存が終わったら OK をタップします。それでは次のアプリ、Photoshop Express を使って今作った画像を2枚に分割していきます。Photoshop Express を開きます。開くとすべての写真のところにさっき Photoshop Mix で作ったものが表示されているのでそれを選びます。そしてこのクロップマークを選択します。画面下のあたりに出てくる縦横比の項目を横にスクロールしていくと四角形という項目があるのでこれをタップします。まずは左半分からやっていきます。画像を横に左側までスクロールします。今選択しているエリアを書き出します。このボタンをタップします。JPEG 画質 100% であることを確認してください。違う数字が表示されている場合、数字をタップすると変更できます。戻ってカメラロールをタップします。写真はカメラロールに保存されましたと表示されます。今度は写真の右側を保存したいので画像をスクロールして右端に寄せます。
さっきと同じようにこのボタンからカメラロールに保存します。インスタグラムにアップします。アップロード画面でまず左側の写真を選択します。そしてこの複数枚アップロードのボタンをタップして、次に右半分の写真を選択します。次へをタップ。これも次へをタップします。ちょっとここでどんな風に投稿が表示されるのか確認してみましょう。この写真部分をタップします。横にスワイプするとこんな感じでアップロードされることが確認できます。変なつなぎ目とか切れ目とかないですよね。このままいつも通りアップロードすれば完了です。この方法、アプリを2つ使うので一見めんどくさいんじゃないかなって思うんですけれども、慣れると全工程完了までに1分かからなくなります。インスタグラムだと横長写真ってどうしても小さくなってしまうので、素敵な写真だとしてもインパクトが失われてしまいがちですよね。特に風景写真なんかをアップされている方は、写真が小さくなってしまうとその風景のダイナミックさが伝わりにくくなってしまうと思います。せっかく撮ってきた写真なので、ちょっとでも大きく見てもらいたいと思っている方、ぜひこの方法試してみてください。前にインスタグラムで縦長写真を大きく投稿する方法っていう動画も作ってあるので、よかったらそちらも合わせてご覧ください。さて今日はここまでです。動画の内容気に入ってくださった方、ぜひまたいいねボタンで教えてください。それからインスタグラムの方もぜひチェックしてみてください。新しいもの買いましたとか、新しい動画出しましたっていうようなお知らせは、インスタグラムストーリーズの方でやっています。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。